ございます。ようこそ。同級生。おはようございます。おはようございます。まず土地の神様に、ご挨拶をしましょう。高間のカムロ、カムロにタムロ、肉式見たまお先はいたまえ。高間のカムロ、カムロにタムロ、肉式見たまお先はいたまえ。さつまいもそろうね。さつまいもそろうね。パパ一緒やってね。ここに、見て。ダメじゃあね、掘ってみようか。はい、ここまずね、掘ってみよう、こうやって。おい、できた。あー、芋パパ。さつまいも食べるとやる気が起きます。頑張る気も、胃腸もしっかりし、吸収消化もできます。めっちゃでかい。すごいです。できた。できた。やったー。よかったね。じゃあほら、汗もかいたから、おいしいジュースになる。わかったよ。うん、すごいじゃん。シソジュースです。すんごいおいしい。はい。はい。美味しいです。すごい幸せです。パワーのあるいただいてます。なくて美味しい。もう安心して食べれる。豊明市伝農ではこのような種を取りまして、自家採取固定種、こういう種でこれらを作りました。マチマだろ。ヘボウ豆って言うんだよ。種は大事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 。小手さん、この品種なんだっけ。あ、そうだ、半立ちの風だった。コピーの飛びたね。すごい、すごい、きれい、きれい。ねえ、おいしいよ、これ。コンビオキがいるな、コンビオキが。種と粒、ね、太陽の恵みと、から水の恵みと人の真心で作りました。あ、それはそのまま。そうですね、そのまま茹でたものに。あ、いや、これで、ね、見て。美味しかったです。いっぱいいただきました。うまい。もっと食べたい。ね、もっと食べたい。これはね、大変なんだ、掘るのが。いやすごい。腹に力を入れて引っ張る。せーの、ほい。おお、なんだ。こんな、こんな。取りました。豊作です。なんかまだやばい。わあ、もう折れない。樹脂、折れない。15。これも重い。はい、これです。お皿の中に焼き塩入ってます。美味しいです。美味しいね。ね、皮ごと食べれます。生姜は一人一個なんだよ。だから大きいとこ行った方がいいよ。最高。せーの、よいしょ。すごい。大きいね。打ち取れた。取れたね。一人で通った。で、このね、新しいね、生姜の。まあ、ジンジャーエールのうまいこと、うまいこと。ね、食べてみる？美味しかった。美味しかったです。私、行く前に。コロナになったのが、うまいな。じゃあ。せーの。
い。お、あー、まだあったよ。わー、すごい。わー、だ、すごい。いやー、すごい。まだまだ、 まだそこ。これを残そう、これを、これ抜こう、これ残そう、これ抜こう、等間隔に、あ、これはほら、2つ一緒になってるからここ抜きましょう。ここ、そうそうそう。5番ありますよ。いっぱいまぶきました。美味しいです、うまいです、うん、美味しいです。甘っ。せーの、うんとこしょ、どこいしょ。これすごい大きい。取れたよ、取ったの。醤油かけただけでこれだけ美味しいです。の人参、かぼちゃ、ポンカン、ゴマ、ゴーヤウコン、美味しい。これ後で買って帰る、買って帰ろうか。美味しい、美味しかった。美味しかった、美味しかったな。自然のものだから安心です。今日はちょっとね、歯ごたえがあるというか、少しやっぱり、ね、残ってて、それもなんか美味しかったですね。よかったね、みかん。むけるかい？むけるよ。これめっちゃフレッシュ。フレッシュでしょ？めっちゃみかん好き。おいしい？お父さん、皮ごと食べて。ありがとう。これすったの？自立を促すそうです。今聞きかじったところ。今から自立してもしょうがないね、おばさんが。いやいや、自立せなあかん。これからだから。これからですか。早く覚えてくれてね。いただきます。命の宝いただきます。八太鼓、ふすま、米ぬか、こういったものも、含まれておりまして、非常に体にいい、仕立てとなっております。おいしい。これはどこで作ってきたんですか？トヨタで作ったのかな？全部トヨタ。あとは、はい。おいしそうでしょ。この麺もうちの小麦で、あ、そうなんですか、うん、やってますんで、はい、お芋とイカもあります。種苗後にかかって、うちはもう自分のところで自家採集取ったものを植えることができなくなるんですね。通ってしまうと、もうこれはパンも作っていれば、餅も作っていれば、まあ、麺も作っていれば、もう、もう全て南の海を使っているのに、もうこれ使えなくなると私はどうしようかななんて思っているんですけど、もうやっぱり今間違えてますよね、いろんなところね。食べられなくなったらちょっと悲しいですよね。分かち合い、生かし合い、支え合い、助け合い、そして学び合い、寄り添い合っていくことを一人一人の心によみがえらせてまいりましょう。この星のために、この国のために、未来の子どもたちのために、何より約束してください。今日小さな命を守ること、一つ実行に移してください。心からありがとう、地球。本当に本当にありがとうございました。みんな一人一人が、地球に生まれた身として、頑張ってきれいにきれいにしていきましょうね。ありがとうございました。今宵からよろしくお願いします。